どうもお疲れ様です。今回はね、私が運営しているサブチャンネル、政治系チャンネルの黒幕っていうね、この YouTube チャンネルの紹介をしたいと思います。まあそもそもことの成り行きですけども、この政治系チャンネルっていうのはもともと速稼塾のこのメインでやってる隠居 TV っていうね、チャンネルが制限された時の、まあ、サブチャンネルとしてずっと機能していたのは、まあ皆さんご存知のことだと思います。このメインチャンネルが新しいライブとか新しい動画が投稿できないようなね、1週間とか2週間の制限の時に、こちらからなんとか発信したいなと思いまして、長い間使っていなかったそのプロダクトローンチっていうね、別の会社をやってるんですけども、そこの、まあ、休眠会社のあのチャンネルを再度引っ張り出してきてね、少ない登録者の中から発信したってことになりますので、本当に最初はね、再生数2とか3とかね、ライブ放送の参加者3とかね、4とかっていうので細々と始めておりました。で、また1週間とか2週間の謹慎処分が解けてメインに戻ってきた時に、またそこでね、再スタートしてサブチャンネルやってたんですよみたいな感じで、どんどんね、認知を広げていったってところがありますけども、まあそこそこね、広がらなかったですね。で、私がね、動画のやり取りしてる中で、その億万長者合宿っていうのがあるんですけども、その億万長者合宿っていうのの、その動画のリーダーの中で、山本太郎さんっていうね、名前がね、政治家の山本太郎っていう名前が出てきて、それを、まあタイトルでいろいろとやり取りしていたら、アクセスが急増したんでね、あ、これはいけるなと思いまして、私自身が興味もあることもあって、じゃあ、これを機会にこの夏からね、私のサブチャンネルを、政治系チャンネル黒幕っていう風に、再加工して、それで一本でやっていったらどうかなと思いましたら、これがね、アクセスが急増していって、現在チャンネル登録者数の方がね、本気でやり始めてまだ2ヶ月なんですけども、3000人ぐらいになったんですよ。今でも伸びてます。それで動画投稿も基本的には毎日ではないんですけども、2日に1回ぐらいね、何本かするようにして、動画投稿数でいったらこの政治系チャンネルの中ではピカイチ多いんじゃないかなと思います。まあ私の動画のね、投稿のペースっていうのは皆さんもご存知だと思いますけどもね。その中で、Google からすぐにね、収益化が承認されて、収益を振り込みましたよってメッセージがたった今来たところなんですけども、ここで言えるのはね、まずね、動画の投稿数が多いことと、チャンネルを作ってどのぐらいの日数経ってるかってことは、多分明文化されてないんですけども、評価にかなり関わってくるなと思うんですよ。で、私の場合は本当にね、5年ぐらい前に作った YouTube チャンネルだったんですよ、もともと。でもそれをたまにこっちのアカウントが閉じられるためにこっちに移動して、アクティブにはしていたんですよね。そういった経緯でもう何年も運営してますよって形にはなっていたのと、あとはね、動画の投稿数が言っても多いんでね、すごく。トータルでやっぱりこっちの方も何千本もありますんで、かなりアクティブだったんですよ。あとは足りないのは総再生時間、過去28日の総再生時間と、あとは、あれですよ、チャンネル登録者数は全く足りてなかったんですよ。だからここで言えるのはね、多くの方が目を奪われる、YouTube の収益化の条件として、チャンネル登録1000人以上。再生時間4000時間っていうのがあるでしょ。でも、これ以外にもあるんですよ、シークレットのやつが。で、今回私の場合は、それ以外は全部できていたんですけども、まあ、なんせサブチャンネル扱いだったんでね、たまにしか使ってないってことで、アクティブだったんだけども、過去28日間の再生数なんてほんと少なかったわけですよ。ほんと数百時間とかだったわけですよね。だってもうそもそも、何ヶ月という単位で動かさない時があるわけですからね。まあ、そう考えていくと、集中的に動画を投稿してね、100本200本と上げると、あっという間に再生時間は、1万時間とかに行くわけですよ。まあそういったのがありまして、今回ね、政治家チャンネルの1本あたりの動画の再生数も少なくとも数千本とかね、場合によっては数万再生みたいなことになって、結構ね、アクセスとしては高いんですよ。うん、で、政治系チャンネルってのは最後まで私が顔出しで喋ってるんで、動画の離脱率も低いんですよね。最後まで皆さん見てくださるってことで、かなりね、収益率はいいんじゃないかなと期待しております。実際にまだ振り込みの連絡はあったんですけども、着金してませんのでね、着金したらまた新しくお知らせできるんじゃないかなというところでございます。はい。言いたいことなんですけども、YouTube、これから始めても全然稼げるってことですよね。ぜひね、皆さんも頑張ってみてください。お疲れ様です。